おはようございます。磨きゲーム工房しです。おはようございます。磨きゲーム工房の村です。今日は、朝礼の後、自分磨きやってます。9番目のテーマは参考。参考にすること。どういう、で浮かんでくるものない。参考にすること。人と付き合い方と参考にすることは付き合い方。どういうこと？人との付き合いさっきのその立派な人みたいな人がいて、その人が参考にすることとか。一般の人の知恵。どうもおはようございます。こんにちは。君